厳しい寒さが続いています。冬に怖い病気といえば心筋梗塞です。冬場はなぜ心筋梗塞が多くなるのでしょうか。心疾患は日本人の死因の第2位で、毎年の死亡者の約 15% を心疾患が占めています。心疾患の中でも突然死の確率が高い心筋梗塞が冬場に起こりやすいということをご存知でしょうか。国立循環器病研究センターが消防庁のデータに基づいて病院外心停止患者を調べたところ、心筋梗塞の重症最重症型である心停止は10月から4月の間に多くなることが分かりました。同センターはこの研究結果をアメリカ心臓病学会で発表し、このような注意喚起を行っています。では心筋梗塞の死亡者数をグラフで確認します。東京23区の異常死を調べている東京都監察医務院では、年間約1万4000件の異常死を取り扱っています。そのうち死亡直前の行動が入浴中であった事例が2019年は1494件と、全懸案数の1割を占めました。なぜ冬場に心筋梗塞が多くなるのでしょうか。原因の一つとして考えられるのは血圧が急激に変動することです。気温の変化によって血圧が上下し、心疾患などを引き起こす現象をヒートショックと呼びます。特に入浴時、暖かい居室から寒い脱衣所や浴室へ行くと、血管が収縮して血圧が上がり、熱いお湯に入ると血管が拡張して血圧が下がります。特に高齢者は危険です。まだまだ寒さが続く中、冬場のヒートショックには十分気をつけましょう。